しました。本日は神楽坂町舞台お江戸めぐり2017にお越しいただきありがとうございます。本日は前夜祭、明日は本祭りということで、今日は こちらでお天気のライブお楽しみいただければと思います。皆様こんばんは。失礼いたします。話の筋とは関係ございません。この張り扇というのが活躍するんですね。話の筋とは全く関係ないです。寝てるなと思った瞬間があって、ちょっと最初ね、一旦声を落とすんです。チェーってやるんですね。びっくりして起きられて、この間帰れられちゃってね、とっかに出てまいりますね。スキンヘッドで下から青いライトを浴びて、怖い話をするおじいさんでございますね。あの方が治療師さん、慶水先生。とか言うわけですよ、はい、で僕はこう悪い役なんですね。止めるんですね。ちょっと 今からこうちょっと出番があるので、ちょっと止めてくれます。なんだこのデブどけみたいな感じになって、ほんで必ずフォトフォトフォトとか言うから、そこでですね、ちょっとフォトって言われたら役に立つフランス語を教えたんですね。あれしたけね、あれ先生っていう風になるんですよ。それだとすごい目が覚めると思います。すごい田舎者な感じですね。まあ、ニースは一応田舎町ですから。そうです。はい、ということでございまして、もうしばらくの付き合いをお願い申し上げます。ご辛抱くださいもう、ね、ご辛抱くださいっていうのはこっちのセリフですね。正座になってるのは誰ですか。さんもね、こう座り心地にいい椅子に座ってらっしゃって、聞いて笑うだけの話じゃない。まあ、先ほど申し上げたんですけども、あの寮の担当でございまして、こちらに名前がございます。尻が流れると書きまして、おすべてではありませんが、石井ルと申します。そして副社と数字の2でコギーニと申します。ということで、岡村慎太郎さんをお招きして、今日素敵な演奏をお届けいただきたいと思います。それでは岡村さん、よろしくお願いいたします。
学校の授業、音楽の授業で習ったかもしれません。宮城道雄という春の海という曲を作曲した方、皆さんご存知でしょうか。宮城道雄先生って生涯、まあ、300曲とか言われてるんですけれども、作曲をされたんですね。その中でも、まあ、トップ3に入る難しさの曲、歌も手も含めですね、それを一番最初に作った曲で、そんなものを作曲しちゃったんです ね。岩戸開きって伝説がございますが、天照大神が隠れてっていう話ですが、その辺の岩戸開きの、その前で神楽を演奏して岩を解けたっていうようなところの場面もちょっと想像しながら、真ん中辺にそういうものが挟まっているというふうに先生がおっしゃっております。そんなような曲をまずは1曲聴いていただけたらなと思います。内容がよく分かってないといけないこともありますが、お伊勢参りに石辺
のお茶屋で。
表曲を少し演奏させていただきます。私は、新内の、弾き語りをいたします。鶴ヶ井関地でございます。宇和島市を弾かせていただきます。鶴ヶ井関地と申します。皆様の新内は you